なかなか笑えますね、この風。海水温の方があったかいっすね。おった、おった。よし、食った。よし、食った。食ったよ。タケノコ？ガシラ？ガシラ？この中で、とりあえず、とりあえず。よかった。狙った通り、出た。よし、食った。やった。ポツンでしょ。釣り名人には秘密があります。それを解き明かすのがこの番組。こんにちは、釣り人社の阿部です。本日は兵庫県明石市に来ております。本日のアングラーはこの方、滝本さんです。滝本です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。本日はどんな釣りを見せていただけるんでしょうか。クランク、ソルトクランクですね。でロックフィッシュの方をちょっと狙っていこうかなと思ってます。前回も見せていただいたんですが、はい、ヒラメが出たりアコウが出たりそうですね、タケノコメバルが出たり、すごかったですけど。そうですね、今日もタケノコメバル、ガシラあたりがちょっとメインになってくるかなと思うんですけど、今からちょっと乱眼していって、やっていこうかなと思ってます。今日、まあ、目標みたいなものってありますか。今日の目標ですか。どうですかね。タケノコメバルが、まあ、30センチ超えるようなちょっと大型のものを狙っていきたいかなと思ってます。いいですね、はい、ぜひ見たいです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。すごい天候ですね。そうですね、ちょっと今日は風も強くさっきも雨降ってたしで、はい、これ今からやろうとされてるところはどんなポイントなんですか。敷石ですかね。敷石がずっと続いてる場所なんですけど、その敷石の際をミヤビスで、引いてくる感じですね。あ、こちらがミヤビス。はい、ミヤビスですね。ソルト専用のクランクになってます。どういった感じでこう引いてくる。まだ、デイゲームなんで、もう、敷石ギリギリを、もう当たるぐらいのところを引いてくるっていう感じなんですね。でもあのリップが長いんで、まあ根掛かりも少ないっていうことで、はい、クランク対応していってます。はい、これ結構ルアーの動き今見えてますけど、はい、だいぶゆっくり巻いてくるんですね。そうですね、そこについたらゆっくりと巻いていく感じですね。はい、このミヤビス、リップに、タングステン入ってるんで急旋光っていうんですか、そこに沈むのが早いんで、なかなかおすすめになってます。なんかこうクランクベイトって勝手なイメージですけど、はい、結構グリグリ巻いてくるようなイメージがあるんですけど。そうですね、そうですね。そういう誘い方とはちょっと違うんですね。そうですね、穴の上で見せる感じですね。住処の上で見せて釣るいう感じで。確かになんか先ほどからちょっとこう穴の上で少しこう止めるような感じで。そうなんですね、まあ穴釣りみたいな感じで攻めていってます。やっぱしっかり見せてあげるってことは結構大事なんです。うん、デイゲームは特に見せていった方が当たるかなと思ってます。これちなみに場所選びとかって、はい、なんかこんな場所がこう適してるみたいなのってあったりするんですか。今日はちょっとこの今風が強いんでこんな高い場所でやってるんですけど、ミヤビス3メーター入るんですけど、敷石をどんどん平行に打っていくっていう感じでいつもはやってます。
そっちの方がまあ幅広く狙っていけるって感じですか。うん、そうですね。テンポよくテキサスとかだとなかなかテンポよくはね、その場でずっと踏みとどまってね、ネチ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 って感じですけど、クランクいたら食ってくるんで。あっ、ちょこれ風との戦いですね。そうですね、今日は風との戦いですね。もう本当に、うん、今日は風との戦いですね。カラーは何ですか。マットオレンジ、に変えました。ちょっと濁りがあるんで、はい。やっぱ濁りがあるとオレンジが効いてくる感じだ。そうですね。うん、あと、まあ、チャートカラーが、うん、いいかなと思って、うん、マットオレンジにルアーチェンジです。先ほどからロッドはこう最初キャストした後は下げてて、はい、ある程度巻いてきたらちょっと上げてっていう感じでやってらっしゃいますけど、はい、その上げてるタイミングってのは、そこについたタイミングです。そこについたらじゃあ一回ちょっと浮かせて。そうですね、うん、ルアーを浮かせて巻いてくるっていう感じ。そうですね、うん、ずっとそのボトムをコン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 クランクでこう当ててくるよりもちょっと泳がすっていう感じの方がヒットが多いような気がします。なかなか笑えますねこの風。いや本当ですね、めちゃくちゃハードな。これ以上ちょっと笑えなくなりますですね。まだしぶきがないだけマシか。確かにそうですね。ねえ、よし、食ったよ。タケノコ。お、本命。タケノコ？ガシラ。ガシラです。どんな感じで？もう最後の回収の時ですね。回収の時に急に上げてきたところで下から食いボッと出てきた感じですかね。はい、貴重な一匹。そうですね、よかった、よかったっす。やっぱ回収するタイミングの、はい、そのルアーがこう浮上するアクションみたいのが良かったとか、そういうことですか。そうですね、うん、ちょうどでこの下ちょっとくぼんでる感じになってたんで、その中にいたんかなって思います。ふでもよかったですね、この中で。とりあえずよかった。海水温の方があったかいっすね。おったちっちゃいけどタケノコ。やめようゴミのポイ捨て、マナーも腕の内。風裏探すとおっしゃってましたけど、結構風もろに、はい、そうですね、まあただ横風なのでまあちょっと打てるかなっていうところで。これ巻いてくる感覚とかって伝わってくるんですか。うん、まだ巻いてくる感覚はあります。あるんですね。はい、まあでも底は取れてるんで、底は取れてるんですね、うん、この状況でも、うん、一応はまあチャンスはあるかなと思ってます。
はい、グリーンゴールドに変更です。あかん、よいしょ、ちっちゃいちっちゃいけどタケノコ、すごい、このサイズも来るのかな。そうですね、やっぱりこのミヤビス、ボディサイズも小さいんで、口に入りやすい大きさかなと思います。これ今どんな感じで釣れたの？もうこれ、さっきと一緒ですね。さっきの頭と一緒で、手前ですね。手前の最後、回収のところですね。はい。可愛いですが、一匹です。ルアーが。この状況でもちゃんとこう食ってくるんですね。そうですね。やっぱり水中ではミヤビスきっちり動いてくれてますんで、うん、すごい、もうこうやって表面だけ見ちゃうと、うん、全然こう動かせるような状況じゃないのかなと思うんですけど、うん、そうですね、やっぱり3メーター潜ってくれるっていうところがやっぱり大きいかと思います。やっぱり3メーター動く、3メーターが波立つっていうとね、こんなフィールドに立てないぐらいの状況になりますんで、このやっぱり急潜航っていうんですか、3メーター潜るっていうところが、うん、やっぱりキーになってるかなと思います。いや、移動してきました。そうですね、はい、まあ、ちょっとなんか風もなんかここだったらちょっと穏やかで、まあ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 いう感じですねはい、ちなみにここはどんなところなんですか？ここも川の河口になるんですけど、うんうん、さっきと一緒で敷石がある、うん、エリアになってます。ちょっと浅いんでね、根がかりの方が心配なんですけど、うん、はい、まあうまくかわしていけたらと思ってます。はい、なんでワームに反応が薄かったんで、ちょっとネチネチとワームで、攻めてみようかなと思ってます。あまりその穴から出てこないのかなっていうところで、もうちょっと穴の中に入れていってみようかなっていう感じです。ショートカットグラブです。ネチネチ、はい、テキサスでやっていきます。バレットシンカーで一番オーソドックスなやつですね。はい、
よし、食った。やっぱりあまり動いてなかったみたいですね。今はこれどんな感じで、ホール中に食ってきましたね。まあ、ワームだとどっちかというともう点で攻めていくっていう。そうですね、もうあまりにも魚動いてないんで、もう点で攻めるしかなかったですね。ただ今はまあその作戦が成功したって感じですか。そうですね、うん。よし、食った。食ったよ。おった。おった。よいしょ。よし、食った。よかった。お疲れ様でした。お疲れ様でした。すごい日でしたね。すごかったです。この風。すごかったですね。すごかったですね。もう本当爆風、はい、ですね。はい。でまあそんな中でもまあクランクでもう魚が出て、うん、まあワームでも出て、うん、すごいなっていう感じでしたけど、竹本さん的にはいかがでした？やっぱりまだ完全燃焼とまではいかないですね。うん、もっとクランクであのいい魚出ると思うんですけどね。うん。どうしてもやっぱりこの風あと急激な気温の低下、うん、まあここら辺であの急がついたらちょっと魚ねやっぱりちょっと食いが渋かったのかなっていうところがありますね。気温も安定し始めたら、あの寒くても安定し始めたらまた魚もねお腹すくと思うんで、あの口使ってくると思うんで、うん、まああのクランクゲーム成立してくるかなと思うんで、うん、ぜひミヤビスでね、また釣っていきたいなと思ってます。はい。またじゃあ、これから冬本番を迎えて、うん、はい、クランクゲーム楽しんでもらえるといいですね。そうですね。はい。今日はありがとうございました。ありがとうございました。思い通りに、寝の上通したら出てきてくれました。